皆さんこんにちは。今回は皆さんのスウェーデンの主食って何？そしてスウェーデンって食費高いの？という質問に1週間の夕食をお見せしながら答えていきたいと思います。スウェーデン人と日本人が結婚したら食生活がどうなるのか、1週間の食費も全部でいくらになったのか、どうぞぜひ最後までご覧ください。この日は月曜日。撮影した日は5月後半で、その頃スウェーデンではアスパラが旬でした。スーパーでお買い得になっていたのを見つけ、月曜日アスパラベーコンを作ろうと思います。取り出してきたのはオープン用の耐熱皿。これに何を入れるかというと、今日の主食。これはピッティパンナと呼ばれるスウェーデンの伝統的な家庭料理。メインは小さく角切りにされたじゃがいも、玉ねぎやハムなんかも入っていて、食感もいい感じで私のお気に入りです。これからアスパラにベーコンを巻くんですが、このスウェーデンで売られているベーコン、日本のものより多分薄めでしっとりしていて、塩漬けにされているので味も結構しょっぱい気がします。なのでこうやって野菜に巻いてフライパンで焼くだけでしっかり味がして美味しいですよ。一品料理に主食と野菜がついてくる感じで、今回はグリーンピースとキュウリを準備しています。ということで今回の材料とそれぞれの値段はこちら。アスパラは旬でお買い得だったのでこの値段ですが、6月後半にスーパーで見たら 2.5 倍ぐらいの値段になっていました。そしてこちら全部合わせた値段が1080円でした。ということでピッテパンナは少し焦げちゃったんですが、アスパラベーコンはとっても美味しかったですよ。続いて火曜日です。I'm home alone today and have too much to do to cook, so I'll slice it. Macaroni. そしてその頃私は練り切り動画の撮影に行っていて、その後お寿司屋さんに行ってきました。みつパッパのおごりです。ごちそうさまでした。そして水曜日、今日は生地以外は全部手作り、簡単だけど美味しいピザを作ります。まずは使う分だけチーズを切って、その後シュレッド、モッツァレラチーズも準備します。手作りトマトソースはこちらのトマト缶とケチャップ、マスタード、トマトピューレと残っていたタコソース、塩コショウにハーブソルト、そしてチリパウダーも入れていきます。今まで生地を手作りしたりピザキットを買ってみたこともあるんですが、このすごく薄いパンが一番安くて一番美味しいということに気づきました。このパン4枚で100円ちょっとで買えるんですが、これを使うと美味しくてクリスピーなピザができます。今回トッピングは冷蔵庫にあったこちらのソーセージ、ヨハンはさらにこちらのベーコンとハラペニョ、玉ねぎも乗せていました。なので今回の主食はパン、小麦、使った材料とかかった値段がこちらです。そして合計は1480円でした。オーブンで15分ぐらい焼いたら完成です。すごい薄いね。そしてそのお味は？どう？美味しい。今回1週間分の夕食を紹介するということで少し駆け足で行っています。ご了承ください。木曜日、今日作るのは適当サラダです。使う野菜をまず切っていきたいと思います。冷蔵庫にあったきゅうりと人参、この玉ねぎみたいなやつと、今見せているこのグリルチーズはハードタイプのチーズで、こうやって少し厚めに切ってフライパンで焼くと外がカリカリになってとっても美味しいので、
サラダなんかによく入れて食べています。あと塩気が効いているのでそのまま食べるだけでもとても美味しいですよ。そしてこの日の主食はパスタ。サラダだけだとお腹が空いちゃうのでこのペンネを混ぜて一緒に食べたいと思います。ほうれん草とミニトマト、さっき切った野菜を直接丼に入れていきたいと思います。パスタも茹で終わりグリルしたものと一緒にボウルに入れていきます。ということでこの日の材料とお値段はこちら。そして合計は1470円でした。私はこのグリルチーズがとっても好きなんですが、日本でもこういうハードタイプのチーズって売ってありますか？ぜひコメントで教えてください。この日は金曜日。スウェーデンで金曜日に食べる食事といったらタコスということで材料を切っていきます。きゅうり、トマト、アボカドに玉ねぎ、確かこの日はひき肉は 800g 使っていて、この専用のタコスパイスで味付けをします。このブロックチーズを食べる分だけ切ってシュレッドしていきます。あの塊が多分 2kg ぐらいだから多分 300g ぐらい準備しました。ということで大体揃ったのでこの日使った材料とお値段はこちら。そして合計金額は3290円でした。だいたいいつもタコスを作るときは多めに作るようにしていて、余ったものは次の日とか週末に食べようと思っています。こんな感じでとりあえず全部食べたい食材を乗せて、そしてこの日の主食はトルティーヤだからトウモロコシでした。あとこれもあります。ハードブレッド。これもトウモロコシでできてるやつで、こんな感じのやつ。これも美味しいよね。トウモロコシね。乾杯。カチン。この日は今年初めてのバーベキューなので外でクッキングです。でもその前にまずは下準備。ニンニクを切り、醤油にケチャップ、チリソース、そしてバーベキューソースも、ハーブソルトに塩コショウも振っていきます。あとマスタードも、少し砂糖も加え、お肉をマリネするためのソースができたようです。この日は骨付きのロース肉をさっき作ったソースにマリネをしたものと、シンプルにハーブソルトと塩コショウで味付けしたものを用意してくれました。そしてお肉と一緒に食べる主食を切っていくんですが、まずはさつまいも、そしてこちらはホースラディッシュ。検証6日目にしてようやく出てきたスウェーデンの主食、じゃがいもです。それを鉄板の上に乗せ、塩を振ってそのままオーブンに入れます。ホースラディッシュは少し癖のある味ですが、こうやって加熱して食べるととっても美味しいですよ。バルコニーではバーベキュー禁止なので外にやってきました。こうやって火が安定したらマリネしたお肉を乗っけていきます。5枚とも乗せたらこうやって蓋をしてバーベキューの香りをつけていきます。普段食べてるお肉でも炭火で焼くだけで何倍も美味しくなりますよね。私は夏になると蚊に襲われるのが怖すぎて、バーベキューは火起こしから片付けまでほとんどやってもらっているので本当にありがたいなと思っています。すごい豪華。ということでこの日使った材料とそのお値段がこちら。合計は2910円でした。そして残りはあと1日。今日は和食を作ります。普段行かないスーパーに行ったらこのぶなしめじに出会い、
冷凍されていた牛肉の薄切り肉も奇跡的にあったので、久々にすき焼きを作ることに。ちなみにスウェーデンで年々人気になっているこちらのお豆腐は1丁300円ほどしますが、豆腐が大好きなので、2個で500円ぐらいになっていたら買っちゃうかな。でもやっぱり日本のに比べるとあんまり美味しくないです。日本食ということで今日は白米を食べます。私たちは1キロ300円ぐらいで買えるこのグレットリースというもち米をよく食べています。この炊飯器超高速で15分もあればお米が炊けるんですが、そこが焦げちゃったり洗い物も大変なので、いつか日本の炊飯器が欲しいなと思っています。この日使った材料とそれぞれの値段がこちら。そして合計するとこの日の食費は約2000円でした。最終日にしてやっとお米が出てきましたが、だいたい週に1回か2回ぐらいお米を食べるかなと思います。今回の検証結果をまとめると、主食は結構毎日バラバラのものを食べていることが分かりました。紹介したものの他にもオーブンで焼くと食べられるバゲットやうどんや焼きそばなどの麺類もよく食べています。そしてちょっと怖いんですが、この週の夕食を合計してみました。今回ご紹介した夕食の合計の値段は14,000円でした。日本と比べて高い食材も安い食材もあると思うんですが、皆さんの感想ぜひコメントで教えてください。ということで今週の1週間の食事はこんな感じでした。次の動画もぜひ見てください。そしてチャンネル登録やコメントの方もぜひよろしくお願いいたします。それではまた来週お会いしましょう。ヘイドー。Hello.